この時間は2018明治安田生命 J2 リーグ第7節ロアッソ熊本対アルビレックス新潟の一戦を熊本市の笑顔健康スタジアムからお伝えします。では改めてホーム熊本のスターティングメンバー予想フォーメーションとともにご覧いただきたいと思います。今日熊本は3-5-2のシステムです。3バックは右から小谷、青木、園田、そしてアンカーの位置に米花、両ウイングバックが田中と黒木、インサイドハーフが中山、八久保、そして皆川安の2トップです。ではアウェー新潟のスターティングメンバー予想フォーメーションとともにご覧いただきたいと思います。新潟今日は3バックなんですね。原、富澤、ソン・ジュフン、そして、矢野起章をワントップに置いての2シャドウという 3-4-2-1 のシステムです。中央セカンドボールは新潟です。川田氏前を向いています。シュート狙ってきました。ゴール、ポストを叩いた。いや山形さん、あの位置あのタイミングで狙ってきました。前節もね、このようなところからのミドルでしたよね、はい。熊本がロングボールをね、はっきり言って背後に蹴ることで新潟のディフェンスラインも下がってしまうっていうところで、黒木が入ってきます。シュート、これはゴールの右です。ゴールの左です。米原です。裏へのボール、アンビョンジュン、足元収まった、右足のシュートボール、左決まりました。アンビョンジュン今シーズン2点目、前回ホームゲームに続いて熊本ホームのサポーターを沸かせます。いや山形さん、一瞬の隙でした。アシストした米原としてはこれ大きな自信になりますよね。そうですね、非常に素晴らしいスルーパスでしたね、はい。そのアン選手のこうスピードまで、ね、しっかり踏まえた上で出されたボール、非常に、ね、精度の高いボールでしたね、はい。さあ田中が追います。追いつきました。クロスボールが入ってくる。アンビョンジュンヘディング決まりました。いや素晴らしい。田中からアンビョンジュン、熊本2点目、ね、ボールが素晴らしかったですね、はい。吉田さん、はい、そしてピッチ上風なんですけれども、右から左に現在は吹いておりました。ただ今喋り始めた途端風が止みましたね。あ、いいボールですよ、はい。さあ田中が追っています。中3枚ボールが入ってくる。こぼれたところ、八久保、落ち着いてゴール右に流し込みました。八久保早手、今シーズン初ゴール。今日熊本はね、この右サイド形にしてますね、はい。鈴木監督頭を叩いて悔しがります。大谷も悔しがる。後半の10分、八久保のゴールで熊本3対0リードを広げました。矢野起章、キーパー佐藤反応しています。代わって入ったターレス、右へ豊島キープしました。クロスボールが入ってくる。胸トラップから渡辺、シュートにはいけません。そして長い笛、田中が守備に行ったんですが、これ足を引っ掛けてしまったということですか。トリッピングですね、はい。新潟 PK を獲得しました。新潟は得点のチャンス。冷静に流し込んできました安田です。3対1、新潟1点を返しました。さあこれでね、分からなくなりますよまた、はい。
手元の時計ではまもなく後半の28分というところ。ターレスが1枚浮いています。そのターレスには合いませんでした。豊島がもう一度クロスを放り込んでくる。佐藤こぼれたところ、渡辺がゴールを狙っていきましたが、シュートを打つことはできませんでした。昨シーズン J1 の新潟を、昨シーズン J3 降格圏に沈んだ熊本がリードして、ここで試合終了のホイッスル。3対1、熊本が新潟を下しました。